ということで、あとはもう拓磨さんが喋らないでって言わんばかりの感じでプレッシャーでしたけども、そうですね。今ですね、実は最初の、エンジン指導は、コレクションホールの方が多分かけてくださるんだと思いますけども、コックピットに拓磨さんが乗ってアクセルを煽っていただくという、いいですね。そんな感じの段取りになっております。リミッターかかんないって、だから気をつけないと、オーバーループさせながら気をつけないと。気をつけてください。拓磨さんが走んないから大丈夫だよ。ああ、そうですね。はい。では、まずは、このかかるところがいいんだよね。かかる瞬間のなんか、どこから火が入るのかわかんない、ボコボコって音がいいんだよね。はい。じゃあ、拓磨さんも乗っていただいてということで、この後、ここで聞きたいそうです。もう、すみません、ただのレーシング小僧じゃないですか。じゃあ、まずはコレクションホールの方にエンジンかけていただきますので、皆さん、また掛け声お願いします。スタート・ユア・エンジンよろしくお願いしますよ。じゃあ、田中さんもマイク使っていきましょう。はい。それでは皆さん、スタート・ユア・エンジンの掛け声よろしくお願いします。3、2、1、スタート・ユア・エンジン。